皆さんこんにちは、星新武です。ドラゴンクエストヒーローズ2、双子の王と予言の終わり、続きをやっていきたいと思います。それでは行きましょい。さあ、町へ戻ってね、セーブしたりスキル上げたりその辺をしておりました。レベル等は前回の最後から引き続いてと。ダラルの旗よ、きっとあそこにダラル。これだ、下がったろ。お前はモーリアスを死ねー。セザール、上からも来るぞ。フェルノーク王もお出ましか。二人揃ってダラル王の親衛隊ってところだね。侵略者の配下になり下がるとは、貴様王としての誇りは捨ててしまったようだな。殺す、ダラル王のため。殺す、ダラル王のため。なんだか様子が変だもん。正気を失っているみたい。ええ、とても説得できるような雰囲気には見えませんね。なら思い切ってぶっ飛ばすまでだ。行くぞ。おー、いきなりのボス戦か。じゃあ並び替え。こいつは厄介な組み合わせだね。力と速さのモーリアスを呪文の使いでフェルノーク王。連携して攻められたら大変だわ。早くどっちかを倒してしまわないと。痛いな。いや、避けてるつもりやねんけど全然あかん。やばい。回避が。女性の活躍よ。よいしょ。あ、ハッサン死んどる。女性の活躍よ。さあ、目覚めてください。悪魔の叫びを。殺す。ダラル王のため。ため。ほら、ここで止まるですよ。釣られて踊らされる厄介な相手です。なんか来たの。踊るのは好きだけど、踊らされるのは嫌。さっさとやっつけちゃいましょう。殺す、ダラル王のため。それしか言わんのかい。あ、幻に包まれた。消し積みになるがいい。逃げた。あ、ちょっと待って、痛いな、もう結構つらい。よーし、よけた。やるじゃねえか、モーリアス。おい、なんやねん、誰やこれ。もう一息で倒せそうだぜ。気を抜くなよ、ハッサン。日本意味はまだやる気だぜ。どこ、どこどこ。よいしょ。あら、え、フェルノークの方はいくらい。ああ、当たってないんかよ。ダラル王のため。おい、パペット忘れとんから。おい、マジか。全員踊ってる。狭い、戦う範囲が狭い。マジかよ。痛い。なんやねせまい。女性の裁きを。これであなたの運命。女性の裁
ああ、ちょっと待って、魔法石に詰まった。お前、包まれてんのか、結構当たってんのか。うわ、どっかよ。いいだろ。おっさん、よっしゃ、一匹来た。よし、なんとか片方はやっつけたな。この勢いで一気に終わらせるぞ。ああ、落とっちゃったわ。殺すダラル王のため。女性の裁きを。おっしゃ、オゲイ、割となんか均等に減ったの。なんかあの鳥人間を狙ってたつもりやったけど。いや、よかった、もう攻撃できれば。姉さんには負けてられませんからね。バオーン、勝ったぞ。魔物の王様たちもなかなかのコンビネーションだったけど、私たちの方が数枚上手だったわね。けどモーリアス王もフェルノーク王もなんだか様子が変だったわ。王たちに何か異変が起きてるのかもしれん。ってことはダラル王にも何か妙なことが起きてるかもしれないな。レベルが2人ほど上がったかな。丈夫な今、次のバトルに行きましょう。恐れをなしているぞ。よし、もう一押し。ダラル王、親玉のご登場だよ。奴を倒せば俺たちの勝利だ。さっさと決着をつけて戦いを終わる。あれは魔物の扉。すごく大きいけど。来るぞ。なんだこいつ。ちょっと、こんなバカでかいのは反則よ。何事にも常識的なサイズってもがあるでしょ。でかっ。ちょ、どうすんの。こんな魔物一体どうやって対抗したらいいか。俺たちやることやるよ。気にたぎってきた。今のちょっと頭痛いけど、退避されました。ここは一本道だ。はいはい、正義は我らにやる。いや、ちゃ戦い方言えよ。フラントドラゴン痛い。あ、効かねえだ。ちょ、なんや。なんやこの先に味方の迎撃部隊が待機しているんだが、止められないか。やっつけるどころか止めることができないなんて。たぶん戻っときゃよかったな。しっかりしろ。世界中の働かんかもしれない。みんな、ここであいつを止めないと、オレンカオのところにまで行っちまうぞ。分かっている。我らに任せろ。総員、戦闘態勢に入れ。オレンカ軍の誇りにかけ、止めるのだ。迎撃部隊、かかれ。きっと主人公は絶対けしかけたよ。攻撃がほとんど効いていないな。どうやらでかいだけじゃねえみたいだな。やばい気がしてきたぞ。
だ。無駄無駄。ご無事で。ここは我々にお任せください。画面がちょっと見づらい。それにしてもこんな奴がいたとはね。私もまだまだ知らないことが多いな。止めるんだ。そう、何かいい方法はないのかよ。一体どうしたらいいのかしら。あんなに大きな魔物、普通の攻撃でびくともしないわ。みんな落ち着くのだ。そなたたちに頼むんだ。今すぐ霊峰霊源へ向かってほしい。彼女の頂きには古の大戦争を終結に導いた伝説の兵器が眠っているという。な、伝説の兵器ですって。それを手に入れさえすれば、あの巨大な魔物にも対抗できるだろう。ですが王様、魔物はすぐそこまで迫っています。山に登って兵器を探してる時間なんかありませんって。心配ない。私が時間を稼ぐ。時間を稼ぐ？でもどうやって？ちょっと、どこ行くのよ王様。オレンカオ無茶だ。ジャイワールの若き王子よ、大切な民を守り抜くのが王というものだ。それに私には策がある。
ブレーゲンへ向かい、伝説の兵器を手に入れるのだ。我らの民、国を、そして世界を守ってくれ。頼んだぞ。何メガンテ？すげえな、まさか自爆するとは。そんな、嘘だろ。早く、オレンカ王を探さなきゃ。やめよ、もはや命はあるまい。オレンカ王は滅びの宝玉を使ったのじゃからな。滅び、メガンテではないのね。滅びの宝玉。オレンカ王が手にしていた光の玉。あれは、オレンカ王家に代々伝わる秘宝じゃ。ああ、そう、みんなが持ってるんじゃないんか。強き光の力を持ち主に与えるという。が、引き換えに持ち主は命を失うのじゃ。オレンカ王は滅びの宝玉を使う覚悟を持って、この戦いに臨んでいたということじゃろうな。命がけで、イニシエの対戦を終わらせた、ナジムもきっと、あのような男だったのだろう。畜生、こんなことだ、こんなことって。はーん。どっか行け、言ってたな。みな、いつまでも悲しんでいてはならぬ。オレンカ王は、そなたたちに大切な使命を託したはずだぞ。伝説の兵器って何やろ？千年前の大戦争で恐るべき力を発揮したと。先ほどの巨大な魔物が、瓦礫を突破し、再び姿を現す前に手に入れねばならぬと。私たちも一緒に行くわと。霊峰霊源へ向かえ。彼の地の頂に眠るという伝説の兵器を探し出し、必ず手に入れて戻ってくるのじゃ。なるほどね。あと、仲間4人ぐらいいますよね。ククール、ゼシカと、クリフトとアリーナは。とりあえず、どこだ？あっちか。話しかけるべき人は、現状はいてないのかな。じゃあまあ、とりあえずですね、今回はここまでにしておきたいというふうに思います。それではまた次回お会いいたしましょう。またねー。